ご視聴いただきましてありがとうございます。現在私は家族とともに愛知県豊川市にあります豊川稲荷へ初詣にやってまいりました。そうですね、祝日ということもあるんですが、ものすごい人です。大変混み合っております。ちなみに豊川市の情報といたしましては、豊川市は愛知県南東部に位置する三河地方の町です。町の人口は約18万人。町の名物は稲荷寿司、また町のキャッチフレーズはキラッと豊川となっております。それから出発前にですね、車の点検をしたところ、ある一つ、嫌なことを気づいてしまいました。ないんです。ウィングのパーツがなくなってるんですよね、これね。ほらね、ここないんですよね。ほら、こっちにはあるんですよ。もともとこういう状態だったんですよ。もうね、いくら探してももう見つからなくてですね。いやー、もう最悪です。多分ね、前回行ったマイホームで落としてなくなっちゃってるかな。もう行ってもないでしょうね。もうかなりショックですね、これ。どうしようかなと思いますね。なので急遽新ボディを投入することにしました。2024年新ボディ、こちらネオクラシックレーサーのボディですね。このデザインが好きで買っていました。今回急にお披露目となります。そんな感じでやってまいりましたのは、豊川市にありますホビーショップデイズですね。本当にね、豊川稲荷から車で5分10分の場所にあったもんですからね、本当に近くてびっくりしました。またね、ちょっとね、ゆっくり行ったもんで、着いた頃にはすっかり夜になっております。お店に入ってすぐ左側に券売機がありますので、そちらの方で利用料金を支払いましてから、さらにその左手にあります、記入用紙にいろいろ詳細を書き込むんですが、こちらのサーキットね、会員制のラジコンサーキットになってますので、事前に公式のホームページの方で会員登録をして、発行された ID もそちらの記入用紙の方に書き込みます。またね、お店の方にちょっと初めて利用させてもらいますとだけ一声かけたところ、いろいろとね、親切丁寧に案内していただけましたので、初めての方もね、安心して行っていただけるんじゃないかなと思います。受付を済ませましてね、中の方に入りますと、すごい綺麗なピットスペースがありました。またね、今回ね、1時間しかちょっと利用する時間がなかったもんですからね、ミニッツだけ利用させていただこうかなと思いまして、ミニッツのコースは2階にありますので、こんな感じでね、階段で2階に上がりますと、ミニッツのサーキットがあります。ほんとね、ただのミニッツしかない、もう大きちょっと大きい部屋っていう感じのね、場所にね、コースがありました。それではね、早速なんですが、短い時間ですが、ミニッツの練習を、していきたいと思います。パッと見の第一印象はそんなに難しいコースレイアウトじゃないのかなという印象で練習を始めました。またね、お店の方に確認したところ、見学は無料でいいですよということなので、息子もね、コースの脇でおとなしく見学してました。またね、車が転倒したりすると僕が拾いに行くって感じでね、マーシャルを自分で進んでやってくれてましたので大変助かりました。またいつかね、息子と一緒にコースで走ることができるようになったらいいかなと思いました。
今回ね、初めて息子がね、僕の走行動画、走らせてる風景をね、撮影してくれまして、いい記念になりました。まあね、短い時間ですぐ飽きちゃったんで、時間的にはね、尺的にはすごい短いんですけど、まあ、初めて撮ってくれた動画なんで、これは大事に記念に残しておきたいなと思います。もうできん。もうできんよ。わかった。もういいよ。まあ、ちょっと家族と来たもんですから、まあ、1時間ほどしか利用できなかったんですが、楽しむことができたんじゃないかなと思います。まあ、ミニッツもね、そろそろもう少し上達したいなと思いながらも、なかなか上達しないんで、まあ、もうちょっと頑張って練習してみたいと思います。またね、また次来る機会があれば、違うコースもね、このデイズあるもんですから、そちらの紹介もできたらいいなと考えております。最後になんですが、豊川以内でおみくじを引いてきました。まあ、その結果をね、ちょっとね、ラジコン脳で変換すると、まあ、とりあえず末吉だったんですが、争いごと、勝ちがたし、時を待て。これはタミチャレとか出ても勝てないよ、もうちょっと練習せえってことなのかなと、ちょっと、思ってしまいました。この、うせもの、いでがたし。これはやっぱり、なくなった部品は二度と帰ってきませんよ。あんたのウィングはもう戻ってきませんよってことでしょうかね、これは。ちょっと当たってますね。最後に、方角ってとこがあるんですけど、南の方よろしってなってるんですね。本当にね、ラジコン脳で変換すると、自宅から南っていうと、ガーデンフ島ががっつり当てはまるんですね。そうですね。タミグラが開催されるガーデンフ島です。もうやっぱりこれはね、今年こそ頑張って参加せよっていうお告げなのかなと思って。やっぱりちょっと練習して参加せにはならんなと思いました。またさらにね、南の方っていうとですね、セントレア。セントレアっていうと去年、競争のミニッツカップが開催された場所なんですね。今年も同じ場所で開催されるとなると、これもまたね、南で頑張れっていうことなので、ミニッツカップもまさか参加せっていうお告げなんですかね。さらに南の方にね、目を向けるとね、もうタイ。タイで行われる国際のラジコンレース、TITC。タイランドインターナショナルツーリングカーチャンピオンシップ。これが当てはまるんじゃないかなと。調べたらまだね、エントリー間に合うんですね。ただもうちょっともうくどいんで、まあ、この話はそろそろ終わろうと思います。ごめんなさい。それでは、今回の動画は以上となります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。